韓民国生態首都であるスンチョン市のマスコット白団員。私は白スニです。スンチョン市のビョルリャンミョンには4岩ジョン市の三号門があります。この三号門は三春門、三氷門、氷夜門でできており、ジョン市門中にとっての誇りであります。その中の三氷門に祀られているジョン氷門の犬は、後日ビグビが建てられるほど忠犬だったという話が伝わっています。朝鮮時代、ジョンヒョンは部下に求大して官職に就きましたが、父親が亡くなったという秘報に接します。父上がお亡くなりになったのに、ここで仕事をしている場合じゃない。官職を辞めて故郷に戻って3年間喪に服すのが息子の義務だ。そうしてジョンヒョンは官職を辞めて故郷であるスンチョンに戻ります。ジョンヒョンが父親の葬儀を執り行っている時に、一匹の犬がジョンヒョンの目に入ってきます。この犬はどこの犬だ？なぜずっとここにいるんだ？その犬はお父様が飼っていた犬でございます。そうか、主人だった父上がお亡くなりになったのが悲しくて、お前もそんなに悲しい顔をしているんだな。これからは私が育ててあげよう。もしである私についてきなさい。後進の厚かったジョンヒョンは、父親の葬儀を終えて3年喪に服します。旦那様、朝食を持ってまいりました。ご苦労で、この肉は何だ？私はただ持ってきただけなので、よくわかりません。3年喪に服している間は、肉食をしないつもりだから、そう伝えなさい。そして、持ってきたこの肉は、犬にやるように。はい、かしこまりました。しかし、犬もそのお肉を食べませんでした。その後も、ジョンヒョウォンが肉食をやめると、犬は骨すらかじりませんでした。それだけではありませんでした。ジョンヒョウォンが、お墓などで供物を捧げて告すると、犬も人のように泣きました。それから数年後、ジョンヒョウォンの母親が亡くなった時にも、犬は同じく悲しみました。長い歳月、ジョンヒョウォンと共に告して、お墓参りをした犬は、老いて死ぬ時が近づいてくると、昔の主人であったジョンヒョウォンの父親の祭日に、台石に頭をぶつけて自ら命を絶ったそうです。このことがスンチョン市の人々に知られると、人々は犬の忠誠心をたたえて、スンチョン市インジェ道のあたりにウィグビを建てます。後進の厚かったジョンヒョウォンと忠犬の話は、公と道理について後世の人々に大切な教訓となっています。